なんか俺今リズムとかグルーヴとかこう勉強してて、はい、全然俺がそれは理解できてるとかマスターしたとかそういうニュアンスで動画を上げてるわけじゃなくて、うん、まあ動画を上げる、うん、ね立場なんである程度こうなんか理解した状態でやれよって皆さん思うかもしれないですけど、うん、まあそれも勉強途中を見せるみたいなつもりでやってるんですけど、やっぱそれに対してこう全然お前分かってないとかっていう意見も、はい、まああるじゃないですか。で、あんまりそれに対して俺はなんかいちいちこう粘着して、じゃあお前はどうやねんとかっていうのも好きじゃないし、うん、まあおのおの意見ってあるじゃないですか。で、別にコメント欄もそんな大して見ないんですけど、なんかね、たまたまなんか SNS かなんかで、そういうコメントしてるアカウントを見つけたんですよ。そう。で、なんか俺のことも言ってたりとかしてて、うんうん、でさっきも言ったら別にそれは構わないんですけど、なんかその人は自分のアカウントでそのリズムとかグルーヴとかにすげえなんかこう熱い思いを語るんですけど、うん、演奏聞いたらもうそれを一周するぐらい下手くそだったんですよ。ほんで、なんか俺思うのは、いや、それをディスりとかじゃなくて、はい、いや別に俺もその偉そうに言える立場じゃないですけど、いや、そこまで偉そうに言う感じだったら、その演奏は説得力ないわ、みたいな。なんかそれなんか複雑じゃないですか。なんか、わからんでもないじゃないですか。まあ、その人も頑張ってる途中だと思うんですけど、いや、多分そんな俺に強く言うほどの理解力もないし、俺も理解力ないんだから、多分お互いディスり合っても意味がないと思うんで、お互い頑張りましょうみたいな。そうですね。そう。そう。なんか俺も別にその、下手って言いましたけど、まあ俺もそんな言えたもんじゃないし、なんか、まあディスり合うのも、全く意味がないから、そうですね。頑張る。俺手を、心で手を取り合おうと思いましたもん、なんか。お前も頑張れよ。お前下手くそやな、お前頑張れよ、みたいな。なんか。それはなんかね、すごい、でもなんか そういうの多いっすよね。なんか例えばギターとかでも何年生のあれですよ、なんかこれですよみたいなのは言うんすけど、うん、弾いたら、はい、ええ、うん、そうなんかそうじゃなかったとしたらなんか何年生とかも関係なくないみたいな感じじゃないですか。そうだからやっぱ楽器上手くなった方がやっぱその楽器の良さも引き出せるし、そう、そこにこだわりすぎてもなんか俺はまあ別にそれがいいとか悪いとかは思わないですけど、ある程度なんかこうバランス感覚がその他は求めてくるっていうか、そんだけ言うんやったらそんだけやれないと疑問は出てくるよみたいな。別にその言いたいわけじゃないけど、俺だってあんたにハテナはついてるよみたいな。めっちゃモヤモヤするわけ。あんだけ言う割にはなんかその演奏ってなんかどういうことなのかなと思って。どこを理解して言ってんねやろみたいな。逆になんか俺も分かれへんなって。もうみんなやめとこうとかした。いや、まあそのレベルなんですよね、お互い。だから練習いっぱいする。あと、その俺思うのが、知識は大事だと思うんですけど、知識いっぱい貯めたところで、結局音楽の場合って知識を聞いてるわけじゃないじゃないですか。だからどんだけ知識量があっても、これがこれでこれがこれでなんかこれでってどうだって言われても、じゃあお願いしますって弾いたら、いやむっちゃ下手やんみたいな。今までの知識全部なんかガチャ吉本新喜劇みたいな、これらにしといたらみたいな、なんかね。俺はでもそういうの好きなんですけど。つまりは練習は大事だって。練習の方は大事。あの、なんかその論理とかいいから、いっぱい弾いた方がいいみたいな。っていう、まあそれは俺の意見なんで、別にそれなんか何を書いてもらってもいいんですけど、まあ、俺は率直にそう思ったんで、まあ、俺はちゃんと練習しようと思いました。知識量で、あのマウンティング取るっていうのはやっぱ音楽の場合、うん、必要ないっすね。そうですね、うん、ほんまに必要ないと思った、うん、どんだけ理論がなくても聞いた瞬間わっと思うんだったら、この人の頭の中は何かなって興味湧くんですけど、うん、弾けてなかったらどんだけ思ったとしても多分
誰かから聞いたのを言ってるだけなのかな、そうそう、で本人は聞こえてないけど、はい、なんか論理的には組み立てられてるから、うん、だってスケールだって弾けないけど、はい、あのじゃあリディアンスケール何か分かんのかって言われたら、メジャースケールの4番目の音シャープした音だって言えるわけじゃないですか。ほんならあこいつ弾けんのかなと思うけど、じゃあ俺がしますって弾いたら、リディアンスケールイライライラって言われた。それ以前の問題はお前みたいな場合もあるんで、うんうん、